見えますよね、あのいい漫画って。そうですかね。入れたところまで見る人だったら確実に分かりますが、これは有名なある手ですね。さあ難入しまして、37戦も難入しまして、南極ドラは老僧白が出て松本仕掛けてきました。これからポン、トイツまで見ていきたいか。そしてあれこれは急走はポン、急走が出てこれも仕掛けていきます。これ菅野は落としたいんですが、普通はローマに来ましたね。さあ本一までつけば12,000大打点が見えます。松本もうこの時点で想像と自敗切る気がない。山井さんやっと回ってきたのに、これでギャンマン、いやもう山井としてはもうこの曲はやる気が。左発が出て松本さんに仕掛けてイーシャンテン、さかなりこれは行きづらいね。え他三者かなり行きづらいですね。さあこの曲は松本が制するか。山井さんやることなくなりましたね。数万ともうこの曲はもう、さあそしてこの関数万で仕掛けていったのは親の佐々木、E ピンの統一を落としてタンヤオに向かってきます。チューンとソーズ勝負できるギリギリまで、切り込んできましたね。さあそしてペイが貫通になってましたね。さあチューンを持ってきた山井、チートイで粘りやすくはありますね。ただスーピンとトイトイとか含めると他の色で打っても打点はあるんで。さあトンがアンコになってテンパイ、南端期ヤクヤク本一トイトイ12,000テンパイ。さあ南が浮いてるシャーチャのとこまですが、あ本老等もついてますね。はい、バイマンですか。さあ難がなくなりましたね。これ病の手配に重なって現状松本の上がり牌は山には残っていませんが、がどうするか。おーキューピンだ。キューピン来ましたね。かなりトイトイには怖い牌ではありますが、さあウーピンを出て里がポン、これでイーシャンテンです。ジャントがない形のイーシャンテン。佐藤もですねドラドラ赤いトラと打点は十分あるんですが、徳間さんどうしますかね。どうしますかね。あれあテンパった、テンパった、これはイーソー短期になるかな。リーチまで行きましたよ。ヤンマイリーチに行きました。スーソー切ってリーチ、リーチチートや赤、町はイーソー短期、赤ウーアン引きっていうのがいいですね、感触的に。リーチはかなり強気の選択。さあスーソーをチーして食い伸ばし、里も目いっぱい向かってきます。さあこのイーソー短期ですが山に3枚ありますね。さあ瀬戸熊はここでペイを貫通から落としていきます。さあ3枚山のイーソー短期、そしてこちら現状松本の南短期は山にありません。さあ瀬戸熊はペイの貫通を落としていきます。イーソーいるか、いない。さあ裸短期来ました、裸短期来ました。久里の裸短期、町はチーマン、今通ったチーマン短期、チーマンだ。久里の上がり単葉赤赤ドラ12,000、裸短期決まりました。佐々木久里、いやすごい曲でしたね今のも。